ダークソウル3アシュン灰の方、かがるみに螺旋の剣をお示しください。それは灰の嵐、あなたを王たちの地に導くでしょう。彼らの故郷が流れ着く場所、ロスリック。ありがとうございます。ハピネスダークです、ハピネスダークです、ハピネスダークです。おーイエーイ。というわけでダークソウル3続きをやっていきたいと思います。前回ですね、いろんな人と話しかけてスタートしたわけですけれども、今回はこちらです。ロスリック、はい、それでは転送しましょう。ロスリックの攻撃いきましょうか。あの説明があるわけじゃないね。 OKOK、 それではここちょっと広そうですけれども行ってきます。ニートも見てますね。あれであいつも思い知るだろうさーっつって、さやってきたよ。とても静かだよ。やってこ、やってこ、やってこーい。しゃ、なんかなんだろう、この剣が備えてありますけど、いや、その物がね、あるそこにあるっていうのはね、何か誰かの要因が働いたからっていうのを感じるとね、なんかロマンを感じちゃいますよね。いやいや、ちょっとドア開けていきましょうか。失礼いたしました。思ったより多いぞ皆さん。綺麗だ、すげえ、とても綺麗ですね。素晴らしい。なんか椅子とかいっぱいあるけど、かがり火がありますね。最初にあのかがり火を目指していきましょう。おい、オッケーオッケー、しょ、あ、なんだ、なんかアイテムの匂いがするけど、この辺、お、敵がいる。うん、オッケー。な、なになになに、人がいるよ、なんか。あー、縛られてんのね。すごいな、なんかこれ。向こうに何があるんだーい。オッケー、行けーっつって、なんか、こう、俺は行ったことがないけど、競馬場で馬のそのレースを応援してる人たちは、なんかこういう格好してそうですね。はーいみたいな。オッケーオッケー。よしよし。この椅子何なんだろう、怖いな。椅子が怖いな。よしよし。こっちから行きましょうか、じゃあ。はい、どんどん行きます。なんかあがめてるけど。邪魔すんな、おめえみたいな。うわ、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 うわ。あ、これ人が来ちゃったから、あいつの怒りに触れた。みんな頭を伏せろ、危ないぞみたいな。痛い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 。なんでダメージ受けたんだ今。ちょっと注意していきましょう。オッケー。つけられた。え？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 何？何？何？おい、来たぞーみたいな。ちょっとロングソードあんまりリーチがないな。気をつけていこう。よしよし、一撃か。強攻撃で一撃ですね。オッケー。この調子でいきましょう。上がってきた。何の音だ今のは。あ、やばい。あぶねー。おう、死んでねー。オッケー。アイテムとかないんだ。ちょっとアイテム見逃しそうだな。見逃したらみんな動画を見ながら見逃してるって言ってね。きっと気づかないで俺はスルーしてしまうから。オッケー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 。なんだここ、なんだここ。どんどん探索していきましょうか。お兄さんはアクティブになるんだね。オッケーオッケー。誰がアクティブでそうじゃないのかがわからない。あ、蘇生の石を出したぞ。おっと、落ちたらやばい感じ。気をつけよう。うわい、なんかすごいね。地面入りやすいですね今回。 OK、 ダークソウル2ではだいぶ入りづらい感じでやってましたけれども、うーん、今回いいですね。あんまりね、そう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 、タルカスさんご存知の方はあれなんです、あれだと思うんですけれども、ダークソウルはスタブゲーなどではないのだって言い続けてきたのでね、今回ももちろんそれを貫き通していきたいと思いますけれども。お兄さんこんにちは。斧が怖いっすね。 OK、この下降りるのかな。あ、はしごがあったじゃん。じゃあもうこっちまで来ちゃったから、こっちから探索していきましょう。はしご使うぞ。降りちゃったわね。遺体のソウル、まだ小さなソウルしかないですね。おっと、ウッドシールドだ。しかも俺らが使えるウッドシールドを使ってる。 OK、 いいね。 OK、 OK。 上からなんか来る。
あ、硬い。ちょっと鎧着てるから硬いんだ。いべー飲むー。よし、売られた喧嘩は買うしかないって思ったけど4人ぐらいいる。立ち向かうぜ。俺は絶対立ち向かうぜ。あー、くそ。あー、違う。よしよし、こっちのやつは多分強攻撃で一撃。違かった、一撃じゃなかった。ちょっと硬くなってる。あの弓が嫌だな。うん、オッケー。まず一人、次次弓撃ってきたら行きましょう。うん、オッケー。よしよしよし、次だ次。じゃあ先にあれだな、先に弓だな。あ、危ねえ。よーし、で槍を倒しましょう。はいはいはい、どうぞ。よーし、勝ったやこいつ。オッケーオッケーオッケー。もう成り行きでこっちから行ってしまいましょう。道をどんどん進みましょう。広い、とてつもなく広い。もう広さを感じてるもんな。そんなにまだ進んできてないのにね。オッケーオッケー。あ、これなんだ、繋がってるわけではないか。おっと、かっこいいのが出てきた。ちょっと待って、でかい。あ、ひるんでくれる。まだよいしょ。やばい、いきなり殺される。うーん、ねえ、エスト飲んじゃいたいけどダッシュできやがったこいつ。しかも変なとこ入っちゃった俺。失礼します。よいしょ、ありがとう。また入っちゃった。よしよし、オッケー、エスト飲む。よいしょ、オッケー。危ねえ、危なかった、殺されるとこだった。3回かな、3回あったね。やばい、スーパーマだ。うわー、やばい、殺される。やばい、危ねえ、すげえこいつ。危なかった、最後の決め技ダッシュできやがった、あいつ。もうやばいよ俺。なんかこれあれですね、敵を倒すたびに灰をかぶってるんですね。真っ黒になっちゃった。オッケー、やべえ、エストもうないよ俺。これ帰るべきなのかな。行けるとこまで行きましょうか。めっちゃ難しいじゃん。お兄さんは大丈夫ね。オッケー、アクティブにならなかった。オッケーオッケー。だからショートカットかな、そこ。これは生きてるの？生きてるんだ。オッケー。硬いよ、なんか敵が。あんまソウル手に入んないし、こいつら。オッケーオッケー。これショートカットかな。こちら側からは開かない。ショートカットなんだ本当はね。なるほどなるほど。ちょっとエストないけど先行ってみましょうか。どこだ、うわ、おっとおっと、危ねえ。ダメージを極力抑えていきましょう。アイテムがあるな。なんだなんだなんだ、なんか匂いが今シューッつって、となんか上がってきそうな。あいつ気をつけていきましょうね。まずアイテムを拾いましょう。火炎壺か、こういうのなんか重要になってきそうだな。あいつ一体ならいいんだけど。あー、かすった。やばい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 、失礼しました、ほんとに。ちょっと待ってね。これは確実に死んじゃいそう。あれ？エストビンがいつの間にか。あ、なるほど。敵を倒すとたまにエストが手に入るんだ。これはちょっと進ませますね、先に。なるほど、なるほど。そういうシステムがあるんだな。オッケーオッケー。じゃあ、ちょっと戻ってきた、戻ってこれた。え、かがり火を灯す、戻ってきたんじゃないのか。あ、新しいとこか、よかった。ちょっと進んでよかったわ。オッケー、こんにちは。オッケーオッケー。じゃあ先にこの上行ってみましょう。先の方にどんどん上へ登ってみましょう。オッケー、全部探索しましたね、上は。うん、ってわけで下か、ここがまず区切りなんだね。なるほど、じゃあ今度下行ってみましょうか。よいしょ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 。この下、おっと、そうだ、お兄さんも行きたいんだよね。ああ、ちょっとこっち向いてた、気づかれてた。あぶね、こいつ横に回ろうとすると攻撃してきやがる。いつひるむんだこいつ。うわー、めっちゃ強い。
いた、めっちゃ殺されるかもしれないこいつに、絶対めっちゃ強いんだけど。お、やった、致命入った、よかった、決めてしまいましょう。そうか、最後の一撃はあの両手持ちで来るんだな、こいつ確実に決められるように。なるほどな、オッケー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 。まあ、あのお兄さんさえ気をつければあれですね、探索は再開できると思うので。おぶねー、弓がいた、スローイングナイフかな今の。こっちから行ってみようか。だいぶ広いなマジで。オッケーオッケー、ソウルがいっぱい手に入る分には最高だ。何これ、うん、あーびっくりした、なんかパッと見ドラゴンに見えるけど、これは関係ないか。危ねえ、かかってこい、おい、よし、オッケー。なんだこりゃ、なんか攻撃するのかな、ダメだな、なんかドラゴンじゃん、これ飛竜じゃんやっぱね、これ派手だもんね。うわ、あ、顔があるわ、ここ骨になってるわ飛竜が。いやー、これね、ちょっと火炎壺をセットしとこうと思って、13個も手に入ってるんでね、使ってけってことだと思いますこれ。よし、 OK、 大丈夫かな、飛竜すごいわ、うわ死んでる、うわーすげえ、なんだろう、どこの飛竜だあれ、なんだろう、なんかすごい崇めたたまつってるけど、お前邪魔すんなよつって餌食になってしまえ。あ、周りのお兄さんたちごめんなさい、ええ、なになになに、グンダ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 に宿った、ちょっと待って、ボス、ボス、ちょっと見えない、何も何も見えん、おい、やばいこいつ、オッケー、逃げ出しそうになった俺今、こんな狭いとこで何なんだこいつマジで、危ねえ、あーっと、ちょっと攻撃回数がやばい、いつが攻撃なのかが分かんねえ、グニャグニャしすぎてて、よしよし、オッケーオッケーオッケー、やばい、ダメージが、うわ死んだ、グニャグニャしてて分からん、いつが攻撃なのか、チキショ、ああいうのもいるんだな、死にました初めて。ご視聴ありがとうございます。ハピネスアークのチャンネルを登録して最新の動画をチェックしてください。PC の方は画面内にある画像をクリック、携帯やタブレットの方は画面下にある登録ボタンからどうぞ。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。お送りしたのはハピネスダークでした。